本人月の名の上今日は、たくさん形状もちょっとですけども、あと1個、2個で終わると思いますけれども、25日目、教理減塩というテーマでのご訪問でございます。拝読をさせていただきます。ご教科に、音響の力ならずばいかでかは、我ら凡夫の利益見すべき音響の力ならずばいかでかは我ら凡夫の利益見すべき街道商人の示のご教科でございます。せっかくですからタイを読ませていただきますとね、本題に強力宗と書いてあるということですけどね、タイにはこの尊い法華経のお題目のお力でなかったらどうしてご利益を人に見せることができたでしょうか。仏様のご利益の世界に入るには信のみよくいるで、私たちの信心がパイプとなってご利益がこちらへ流れてくるのです。お互いに自力に歪み慢心を起こしてご利益の流れを閉ざしてしまわぬようにとお戒めのご教科です。会話に書かれている、今日は非常に分かりやすいと思いますけれども、このご教科のお書き添えのご指南にね、慢心すれば利たちまち失す門相の玉枠全く自力にあらず強力なりとしかるに人誤りて我が何度というあり慎むべきの第一なり、かようにお示しをくだされたこのご指南がこのご教科のお書き添えのご指南でありますよということですけれども、ちょうどね、昨日別院で、その前の日の訪問をさせていただいて、ご利益をご理想を拝まぬほどは法華経を信ずることの固くもあるかなというね、ご訪問を昨日させていただきましたので、まだ記憶に残っていらっしゃると思います。ご利益をいただくことが大事なんだ。ね、昨日のご訪問をまず一言で言ったらそういうこと。だけれども、じゃあそのご利益はどうしたらいただけるのかというのが、今日のご教科だと思っていただいたら結構です。最初の題にありますように、この尊い法華経のお題目のお力でなかったら、ね、音響の力ならずば、これは、どうしてというでしょ。ですから、この尊い法華経の題目のお力でなかったらどうしてご利益を人に見せることができたでしょうか。お歌の方で言ったら音響の力でなかったらどうして私たち凡夫のようなものが凡夫のようなね、私たちが、ご利益をいただかせてあげることができるだろうか、ね、これはお経の力、すなわち教力だからこそできるんだ、誠にありがたいというのがね、この大義もありますが、それをこのご教科に合わせてね、読ませていただいたというふうに書かれていただいたんですけど、当然のように私たちご信心をさせていただいてますから、お題目をお唱えをする、なんかお願いもあったらおすがりをする、当たり前のことなんだけれども、だんだん慣れてくるとね、自力に歪み慢心を起こして自分がやってあげたんだ、こういうふうに
なってしまうところがあるんですね。で実際に確かにおかんにあげたのはそうかもしれない、あるいは自分の努力のおかげというのもあるかもしれない。街道商人は人力の及ぶ限りは人力を働かせて、骨折ることが、自分の量が、ね、やれることは自分ができることは自分でやらなきゃいけないんだ。他力本願でお願いしたからもう何もしなくていいんだじゃないんだ、ね。それこそ病気旋回のお願いをして何だって叶えていただけるんだから薬なんか飲まなくたっていいってね、あるいは養生しなくたっていいなんて言ってたんじゃ病気も治るものは治らなくなってしまう。昔のように街道商人時代の時のようにね、その薬もいい加減だったり見立てもいい加減だったりしたら、それこそそんな薬なんか飲まなくたっていい、医者にかかんなくたっていい、強く言えますけど、今はそういう時代じゃないから、薬をね飲ませてもらう、あるいは医者にかかるというのは大事なことなんだけれども、その上でお願いをさせていただく、それが私たちですから、お願いをしたから何もしなくたっていいというわけじゃないんだ。自分たちのやることは、自分たちでしなきゃいけないけれども、最終的にご利益をいただくときは材木のお力でしかないんですよ。その点をもうちょっとね分かりやすく言うとですね、昔は僕もねほうきで吐いたりなんだりしてました。お掃除をするときね、ほうきを使って、ちりとりを使って、自分で一生懸命吐いて、掃除した。これだったら、ね、自分で吐いたはっきり言えると思う、ね。自分がやったんだと言える。ところが今は掃除機になりましたよね。掃除機になるとどうでしょう。掃除機動かしたのは確かに自分でも、ほこり吸ったゴミを取ったのは自分ですか。掃除機が取ってくれたんですね。自分でこうやってつまんだんだら、自分が取った掃除した自分の力だって言えるけれども、今はそうじゃない。掃除機の力で見えないゴミまで取ってくれる、ね、そういうふうに考えたら、掃除したのは自分だって言いたいけれども、本当は掃除したのは掃除機です。で最近はね、なんとかっていう、勝手に掃除してくれる、そんな掃除機まで出ましたでしょ。あれだったら自分が留守の時に掃除してくれる。もう自分は掃除したって言えなくなっちゃった。だからそこまでね、ルンバっていうんですか、ね、このお寺にはないから、誰かが掃除機を動かさなきゃいけない。でも動かしたから掃除したんだって自慢ばっかりしてたら、それは勘違いになってしまう。実際に、スイッチを入れただけ、動かしただけ、それが私たちだ。掃除をしてくれたのは掃除機なんですね。そういう違い、微妙な違いかもしれない。確かに、いくら掃除機があったって動かさなきゃ、スイッチ入れなきゃできないかもしれない。だけれども、自分のやるべきことはやる。それは当然だけれども、本当にご利益いただけるのはその御題目のお力あってこそなんだ。そういうふうに私たちは、考えさせていただかないと、ついつい自力に歪み慢心を起こして、大にありますような結果を生んでしまう、ね。で、ちょうどそこにご指南お書き添えがありますから僕は書きませんけれども、人誤りで我が何度というあり、だんだん慢心をしてね、自分がしてあげたんだというふうになっていってしまうんだ。それを気をつけなさいと。あくまでも私たちは教力宗、
だからお題目のお力、音響のお力があるからこそご利益をいただけるんだというね、慢心を抑える。私たちはご利益は何て言うんです？ご利益をこういう言い方しますか？ご利益を獲得する、ね、自分で掴む、ご利益を掴む、あんまり言わないでしょ。これ言わないですよね、どっちかというとね。なんて言うかっていうと、あるいは、ね、使うのはこっちでしょ。ご利益を監督するとか、ご利益をいただくって自分の力で奪い取るんじゃないんです。あくまでもこちらがさせていただいて、お題目の力を感じ取る。だから監督をするんです。だからいただかせてもらうの。やるよって言わなきゃもらえないですよ。あげるよっていう前にこうやって取ったら泥棒でしょ。そういうもんじゃないご利益、ね、こっちが努力はするけれども、それでお坊様あげるって言っていただかなかったらもらえない。それがご利益ですから、あくまでも自分で取るもんじゃないんです。自分で努力はしなきゃいけないけれども、買うもんでもないですね。商品だったらお金出したんだからよこせって堂々と言える。ところがご信心というのはそういうもんじゃない。ですからどんだけ出したかわかんないけれども、自分がさせていただいたことによってその真心がご法様に伝わって初めてお題目の力でそのご利益の妙を見せていただく。品物じゃない、ね、健康のお計らいをいただいたなんていうのは品物じゃないでしょ、ね、今日はあいにくの雨が降っちゃいましたけど、お休みの時にこんなんだったら大変だ、一生懸命ご祈願させていただきますよね。お金じゃ天気は買えない、ね、不思議というもの、あるいは奇跡というもの、一般の人はそういうことを言いますけれども、それをご利益として、監督感じ取らせていただく。偶然晴れたのかもしれない、信じない人はそう言うかもしれない。だけれども自分たちの願いがお題目をお唱えすることによってご法様に通じて、そのご法様からじゃあ見せてあげようと、ご法様からいただくもの、それがご利益だ。だからご法様のお力がなかったらご利益はいただけない。そういうふうに考えさせていただくと、決して自分たちの力で奪い取るわけでも、ねもぎ取るわけで獲得するわけでもないんだということがお分かりいただく。ですから、海老上人は、これ全く自力にあらず強力なりと、ね、ご利益をいただける時にはそういうふうにはっきり、ねお祖師様のお言葉を借りれば、青葉がおっぽに、ね、春芽のおっぽについたら何里でもいける、ね、ハエの力で何里でも飛んでいくわけにはいかないけれども、ね、春芽の尻尾にこうやって捕まってりゃどこまででも行けちゃうじゃない。それと同じようなもんですよ、ね、ご法様のお力で、妙とは一泊かしぎの儀なりという、それを監督をさせていただく、味わわさせていただく、それが私たちが言ってるご利益ですから、このね、お題目の
お力というかそういうところがあるんだということね。もちろん最初に言ったように努力はしなきゃいけない、だけれども最終的に、ご利益は強力になってご法様から頂戴をするものが、心得させていただいて、慢心の起こすことのないよう心がけることが大事ですよ。お示しをいただいたご教科でございます。例にご教科に恩教の力ならずばいかれかは我ら本部の利益見すべき思う本所現状領書で本人へしの名は妙法